はい、こんにちは。こんにちは。ちゅんです。ゆっこです。ちゅんつです。はい、今日は、アコーディアゴルフさんの砦桜ヶ丘ゴルフクラブに来ております。はい、今回はですね、NTT ドコモさんが提供する AI スイング診断アプリゴルファイの紹介をしていきたいと思います。はい、はい、ゴルファイ、はい、このアプリはスマホで撮ったスイング動画を AI が診断してくれるというアプリです、うん、すごい画期的だね。 その人の、弱点、スイングの弱点だったりスイングのタイプっていうのを AI が診断してくれます。もうそんな時代に、そんな時代もうゴルフも AI の時代です、はい、でアドレス、トップ、インパクト、フィニッシュ、この4つのポイントでその人の癖とかいろいろアドバイスをしてくれる、うん、そう、このこの4つのポイントでアドバイスしてくれます、はい、さらにプロコーチによるレッスン、うん、レッスン動画っていうのもあってですね、うん、さらに詳しく解説してくれるという、すごい、それを至り尽くせ、こんなすごいアプリでございます。で、2人にはコース出る前に、はい、練習場で使ってもらっております。はい、ちょっとお先にね、はい、やりました、使いました。で、その練習場での診断結果をちょっと今ね確認したいなと思います。はい、ドキドキ、はい、まずですね、はい、ゆっこちゃんの、うん、そのスイング動画、はい、こちらです。はい、目で、はい、じゃあ何球か打ってみます。じゃあまずアドレスから、はい、前傾角度は浅めです。あら、まあ、うん、肩のラインはボールの飛ぶ方向に対して平行ですか。あら、右肩が出るなら右肘を緩めてください。お、自然と肩のラインがまっすぐになりますよ。うん、あ、こんな風にすごい、ちょっと右肩が出てるかな。そうだね、だと前傾が浅い、はい、でそんなアドレス、てかトップ、素晴らしい。あら、おーオーバースイングの心配ありません。嬉しいね、褒めてくれる。そう、ね、っていう感じですね。で、インパクト、うん、あ、アウトサイドインのスイング軌道かも。あら、ボールが左から右に曲がっていませんか。あー、ある、ありがち。テイクバックでクラブと自分の距離を一定に保ちましょう。はい、ですね。あー、なるほどね、はい、前傾が浅いのと、すごい、すごいね、ちょっとアウトサイドになってるよみたいな、はい、フィニッシュ、フォローで左肘が曲がってしまってるかも。あらね、難しいよね。インパクトの手の位置がアドレスの時とずれていませんか。はい、同じ位置で構えで指揮を持ちましょう。すごい、ここまで細かい、うんうん、アドバイスがすごいね、加えるんです ね、こうですよ、こうした方がいいですよって出てくるのすごい ね、あと褒めてくれるのいいよね。確かに、うん、フィニッシュはもう素晴らしいみたいですよ。あ、出た、トップね、トップね、という感じで、これが今ゆっこちゃんが練習場でやった診断結果です。はい、はい、次はチナッティの、はい、スイング動画見ていきたいと思います。はい、どうぞ。はい、じゃあ私も打ってみたいと思います。はい、ということでチナッティの診断結果、うん、
まずアドレスですね。前傾角度が浅く。浅い、私もか。で、膝が曲がりすぎています。はい。気をつけれの姿勢から、膝をあまり曲げずに上体を倒しましょう。はい。だって。わかった。前傾浅くても、ゆっこのコメントと違うじゃん。膝が上がってる。なるほど。トップ。はい。トップで右の肘が締まった良いトップです。おー、いいね、いいね。その調子。その調子です。はい。はい。もう言うことありませんって。よかった。インパクトですね、はい、トップからインパクトにかけて体が伸び上がる、はい、ダウンスイングなので、インパクトの時にボールと頭の距離を離れないようにしましょう。ボールと頭の距離、うん、はい、アドレスの位置に戻って頭の位置を確認してみましょう。はい、というアドバイスですね。伸び上がりとかもやっぱちゃんと見てくれるね。そう、すごい。という感じで、はいはい、もういいとこと悪いところ、まあ、あと4つのポイントでそれぞれアドバイスをしてくれるという、うん、すごいアプリです。いや、すごい。すごい。初心者同士で行ってもさ、アドバイスしてくれるわけですよ。そうだね。上手い人がいなくても、うんうん、そういうことなのね。しかもすごい、結構変えやすいというか、うんうんうん、簡単に直せそうなアドバイスしてくれるからすごくいいですよね。ということでですね、うん、まあ、このスイング診断結果をもとに、はい、ラウンドでちょっとまた試してね、はい、見たいと思います。じゃあ行ってみましょう。はい、はい、じゃあゆっこちゃん何に気をつけて打ちますか。さっき前傾が浅いっていうのと、うん、アウトサイドインになってるっていうのがあったんで、はい、ちょっと前傾を深めると、少しインからアウトに出るように意識してやっていく。はい、はい。診断してるからもう一回見てみよう。お願いします。はい、お願いします。スナッティ、はい、スナッティは何に気をつけますか。私も前傾がちょっと浅かったって出てたのと、うん、あと伸び上がっちゃうっていうのが言われて、全然自分では気づかなかったんですけど、うん、っていう診断だったので、そこの2つを意識してやりたいと思います。はい、お願いします。はい、平行であることを意識しましょう。はい、さらに方向性が高まりますよ。はい、ということで前傾角度がバッチリ変えてます。
すごい。次インパクト。はい。ナイス。ナイス。すごい。めっちゃ褒める。トップからインパクトにかけて前傾角度の維持ができてますね。はい。さっきね伸び上がってるってそう、うん、意識して。すごい意識したそれは。それができてますと。すごい。よかった。すごいですね。次フィニッシュですね。はい。これですね。フォローで左肘が曲がってしまうチキンウィングかも。チキンウィング。何それ何その用語。チキンウィング。ちょっとねチキンウィングについてはちょっとわからないんですけど、うん、このねレッスン動画（括弧無料こちら）ここプロコーチのレッスン動画がここに無料で入っていて、はい、ぜひねちょっとチナッティがこのレッスン動画をチェックして、はい、はい、見てほしいです。はい、でも基本的にはねアドバイスもらって意識したらじゃあやっぱ良くなってるね。球が良かったもんね。今まで本当にドライバーがダメだったのに、うん、アドバイス2つだけ直したらいい球が出たから、うんうん、すごい。もう大満足。本当にもうさレッスンプロ連れてこなくてもさ、うん、これ1個で、うん、いやもう十分そうだよ。アプリでね、うん、取り合いっこしてさ、ね、できるよね。女の子同士でね、うん、来てもねできるもん ね、 ねそれも楽しくワイワイできるね、うん、ね、うん、じゃあ残りのラウンドもやっていきますか。はい、やっていきたいと思います。はい、意識して、うんね、じゃあ行ってきます。はい、はい、ラウンドお疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか。やっぱアドバイス的確だね。そうだね、的確。え、何今だ、ね、的確的確ニヤニヤしてたから今。なんかさ、だね、操作がさ、うん、普段カメラ撮るだけの操作じゃん、うんうんうん、なんか難しいことしなくていいから、うん、すぐに使い始められたし、うん、確かに、うん、そうそうそう、ね、女性で機械弱いから、うん、あ、もう誰でも使えちゃうみたいな、うん、確かに撮るだけだもんね。撮るだけ、そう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 、で結果待ってみて、うん、でそれ生かして、まあ、ラウンドしながら、うん、そう改善できたのがすごい良かった、うん、確かに、うん、すごいいいアプリ、アプリね、そう、そしてですね、うん、最後になんと、うん、はい、またねちょっとね面白い機能がありまして、うん、リスイング採点って機能があるんですよ。おー、リスイングね、はい、2人のスイングを採点してます。おー、うん、ちょっとキラッと見えてくる。え、でもな、高得点に見えるよ。高得点に見えるね、うん、はい、ゆっこちゃん、うん、スコア91点です。え、めっちゃいい。え、100点満点中でしょ。そう、めっちゃいいじゃん。後ろから後方95点、はい、正面85点です、うん、あー、あれ、まあ、うん、いいやん。でですね、うん、チナッティ、うん、はい、85点。いい。まあでも全然上出来。そうだね、うん、後方85点、正面85点、はい、ですね、はい、へー、まあ、こんな風にね、うん、採点して遊ぶこともできるという、うんうん、面白い機能もついております、ね、すごい。これでなんかスコア上げたくなるもんね、うん、ね、そうだよね。これさ、コンペとかでさ、うんうん、1ホール目だけさ、みんな取ってさ、リスイング1位の人になんかスコア出たりしたら、これめっちゃおもろいね。ね、うんうん、確かに楽しそう、うん、いや、すごい、こんな機能満載の、うん、面白い、ゴルファイ、はい、でございます、はい、うん、で、うん、あのこの2月になんとアンドロイド版もリリースされる、うん、すごい、はい、うん、ということでして、ね、まあ、これをね、うん、そう、うん、iPhone だけじゃなくて、うん、これをご覧の方、アンドロイド持ってる方にぜひおすすめしていただければと思います。はい、はい、うん、ウォルファイを作ってみたいと思った方はチャンネル登録と高評価とコメントよろしくお願いします。何も聞いてなかったんだけど。しますアプリダウンロードしてね。